そして今選手たちがピッチに姿を現しました。時間を使って仲間の上がりを待つ。落として南、山田浩太浮かせてビニシウス・アラウージョ。先ほどの決定機ですね。はい、中原が入れていきます。ファーサイドヘディング、おここは大外のクリアしました野田選手かな。もうちょっとタイミングずらして大外野田選手の岩上前線だ、通った北川、北川のシュート、藤島のセーブです。私、はい、ボールの置きどこも良かったし、ただシュート中原だ、狙っていった、い弾いた、こぼれ球、藤田、藤田のシュート、いやナイスキーパー、ファインセーブ、鈴木圭樹収めてビニシウス、一旦戻して中原のシュート、得意なコースでした。ここもプレスに行く群馬、これいい前線ビニシウスに通る。そしてマルティノス、加藤大輝も上がっている。マルティノスドリブル、ハンダリク中を見る、折り返し加藤大輝、しっかり、まあ、誰がこれ合うかっていう3枚も入ってるんで4枚か、まあ、誰かしらに合えばっていう形で入れたんでしょうけどもね、ハンダリク選手は。はい、ビニシウス相手に当てて体を入れる。ここで試合終了の笛。